今日は近場の、キャンプ場に来ました。まだ1時2時前なんですけど、飲みたいと思います。よし、ウェイ。うわ、焚き火始めたら風来やがって畜生。シシャモ。いや、なんだこれ。シシャモできました。うまい。うまい。今夜の日本酒は
青森、山田錦仕込み吟醸酒、そしてからし明太子とタコぶつでいただきます。うまい。外での初炊飯、今のところ順調に炊けてます。順調に炊飯してます。ご飯が炊けました。いただきます。うまい。
今、室内上だけベンチレーションで、開けてますけど、あったかいです。やっぱストーブいいですね。ちゃんとしたストーブ欲しくなりました。あとは寝るまでまったり過ごします。